レチャンスラットです。負けたらアカウント削除2日目やっていきたいと思います。さあ現在ねトロ150でマージ始まったばかりでまだザコザコね、弱虫くんなのでもっともっとトロ上げていきたいなと思います。で一気は今こんな感じかな。でまあユニレベも上げずにこのままいきたいと思います。さあでちょっとね一日まあ考えたんですよ、その何のデッキがいいだろうかなっていうのでそう考えて、前まではやっぱね、キョスケがすごい安定というか、なんだろうな、もう、とりあえずキョスケでいいんじゃねっていう、その、格上に対して戦うカード。で、まあ、レベルも、なんだろうな、ショックから手に入れて、上げやすいみたいなんで、キョスケだったんですけど、で、前回はね、キョスケ、多分インドラバルーンみたいな、だからまあ、キョスケインドメインで戦ってた気がするんですけど、まあ、今のキョスケはね、別にそこまで強いわけでもないので、ガチ何のデッキにしようかなっていう。いや、相手ユニレベちょっと高えな。そう、こういうミニペですらも怖い。え、これ一発入んの？いや、えぐい。え、待って、本当にやばい。ガチで、怖いよね。このミニペ一発でちょっとね、冷や汗が。そうで、まあ、なんか、格上に対してやっぱ強いのがインドラ。個人的にインドラがちょっと強いと思ってるので、まあ、キョスケインド、メガナイトインドの編成か、もう一つがチエンスケラですね。はい。今回僕が思ってるのは。ウルトラとかさすがにないよな。まあなんで、そのどっちか系で戦いたいなとは思ってますね、今回。そんなので、今んとここの、すでに持ってるカードはどれもいらないっていう。いやー、もう一発欲しい。まあまあまあ、全然悪くない。まあ、ユニレベ、ちょっと高いと怖いね。普通の、なんか、普段じゃ受けないようなダメージ受けたりとかして、気づいたらマックスになってるがありそう。そう、だからまあ、早く、インド、キョスケ、メガナイトあたり、手に入れて、まあなんか気合で頑張れるようにしたいですね。とりあえず、ある程度のとこまで上げたいな。欲しいカードを手に入れないと、後々に繋がんないっすよね。さあまあ、さすがにこれは、いい形が、できたんじゃないか。で、穴埋めとかもみんな持ってんだな。アーチャー、ガゴ、どっちかいらないかもね。ちょっと削っていくと。まあなぁ、さすがに負けはしないけど。新カードな、なんか、アリーナが、なんだろう、アリーナでもらえるカードっていうんだろう。なんて言えばいいんだろうな。なんか今まで初期で手に入ってたカードが、ちょっとこう、トロ上に行かなきゃ手に入んないみたいな。感じで意外となんかちょっと前に変わったっぽいんですよね。その出るアリーナ、カードが出るアリーナが。そうだから、意外と結構上まで行かなきゃ解放されないカードとかも多分あるので、早い段階でトロ上げちゃって、一旦まあチャンピオン以外か、全部カード集めたいですね。まあ、使うやつだけでもいいんですけど、まあ、遅延スケラ関係、アイウィズとかだったら、トロ、アイススタジアムみたいな。ね、トロ2、3000いかないといけないですし、まあ、キョスケインドとかも多分、すぐ手に入んのかな。さあ、墓石欲しいっすね。トロ300、墓石は激アツ。さあ、まあ、キョスケは1000か。あー、これっすね。メガナイト2000か。ダイウィズ2300。インドラ2600。あー、で、スケラが3800なんだ。なるほどね。っていうことは、ここまでは何か違うデッキでいかなきゃいけないんですね。まあ、トリトンとかも強いんですけどね、5000じゃなきゃ手に入んないんで、なかなか渋いですね、それは。さあ、そういうことで、まあ、とりあえず2、3000ぐらいまでは、まあ、適当な、こんなジャイマン、マスケとかでもいいので、行っちゃって、その辺からちょっとデッキを絞っていきたいですね。さあ、ターラベさん。ターラベさんぐらいだったら、まあ、なんとかなんのかな。じゃあいいミニペガゴ、まあ、こんな感じでね、盾プラスユニット組んでいけば勝てるんじゃねっちゅう。ワオン、ジャイの4が強いな。俺もジャイ4とかしたいけど最終的に使わないんですよね。そうだからゴールドのね意外と無駄になっちゃうかなっていうのと、変にレベル上がるのも嫌だし、なんかアーチャー出たし、いやジャイ強っ、もう殴りすぎだろマジで。オーケーイ、ナイスー。早くカードが欲しいっすね、ここ。
ユニレベ上げていいけど、上げたくねえカードしかねえ。最悪最後まで使えるとしたらマスキはね、全然こう使える可能性があるんですよね。うわ高っ、お前ジャイ5やないかい、これ怖え。いやマジでこれ一旦蓋します。いやマジで普通に負けるなこれ。なんか前までさこんなにレベル高くなかった気がするんだよな俺、相手の。さあ E5 打って怖っ、これやばいね、なんか押し切られちゃいそうだな。じゃあ行こう。まあでもクラは防衛が有利なんでね、とりあえず守っときゃ負けることはないんすよ多分。ジャイゴだけね気ぃつけて。さあ来た、ジャイマスケ。いやでもこの形組むってこともなかなかできないことですからね。うまいやんっていう、あんたもしかしてできるやつやないっていう。いやー毎回 E5。 いやマジで普通の試合してる、うん、ガチで。このままいったら俺タイブレーカーで負けるんだよな。いややばいねこれ、これタイブレーカーで俺の方がタワー少なくて負け、さすがに吐きそうになるっすね。いやーこれ待てよ、これなんかやばい気がしてきたな。うん、一旦シフトチェンジするか。もう檻で気合で守るプラン。いやうまいが、いや待ってやばい、いやいい全然、いや全然、いやでももう全然入らんやんダメージ。ちょ待って、本気、いやーでかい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 。さあおとなしくして一旦これ血剤して逆サイブップされたらちょっと怖いので一旦守ってね。うん、さああと300はまあさすがにこれ端前ジャイで勝てそうなんですけど、それで守られるっていうのが多分よくあるパターンだと思うので、一旦後ろから流しながらの端前ジャイかな。いや怖え、待ってマジで怖え、本気で怖え。さやなむって、オーケー。いやーまあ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 、なんかねめっちゃピンチになることじゃないなってはないんですけど、なんか怖いね。なんか、ダメージが通んねえな、思ったより。さ、240。ゴールド。いや、ワンチャン、なんか上げてもいい気もするっすけどね。いやー、どうだ。ゴールドがなさすぎるっすよね。うん。まあ、タワレブさん。まあまあまあ。この辺はね、当たり前よと。わー、やば、ちょっと待って。おっとって言われるって相当やばいね。うわ、やば！え？そんなことある？ちょっと待って。え？うわ、これやべえ！俺終わらされる？俺のこと知ってるってことはもう、普通に考えてサバーカー以外な何者でもないよね。うわ、やべえ、これ。ガチでやべえ。ほんとにやべえ。しかもあれ。うわ、やでと。うわ、えぐ。ちょっと待って。うわ、終わる。ガチでやばい。で、アーチェ多分ヤナムで飛ばないんですよね、あれ。うわ、やべえ。うわ、ガチサバーカやん。うわ。いや、待って。うわ、やべえ、これ。いや、高いよ、ニレベ。本気で引くぐらい高え。で、黙ります。いや、マスキ一発じゃないって、どういうこと？わぁ、これやべえな。ちょっと待って。いや、俺終わる。マジで終わるね。
うわー、サバかー、ズルだなこれ。ちょっと待ってこれやばいね。譲ってくれんかな。もうお願い、譲って。ガチである。やべえ、ガチでやべえ、ガチでやべえ、ガチでやべえ、ほんとにやばくね。やべえよな、俺も。うわぁ、よかった。ほんとによかった。俺、負け作。ただ200で終わるとこだった。えぐっ。やべえ、ほんとにやばい。これやばい。これガチでやばい。あ、終わったと思ってた、今。よかった。俺もう来年まで我慢せんといけんとこだった。終わってたら。やばっ。ちょっと待って。これ今回やべえわ。ちょ、待って、お願い。めっちゃ強いカード来て、これ。あっちゃくいいバグで出てこん、これ。ゴルナイでもいいよ。サイクスキキン。おーい、いや、やべえ。これマジでやばい。ほんとにやばい。今のやばい。ね。いや、これ絶対、サブ沸かすよね。動きが。うわぁ。よく勝ったわ、これ。やべえ、ちょっと待って待って、これ指で上げって終わるわ。ほんとに終わる。ガチでやばいね。いやー、まあまあまあ、途中までも考えて、マスケ、ミニペ、アチャガゴ。アチャガゴ意外と微妙なのかな。いや、デッキもちょっと考えていかなきゃいけないっすね、これ。いや、えぐ。これガチでやばいわ。ほんとに。本気で俺もう終わったことを考えてたもん。うん。うわぁ、これ、200で負けました。これやべえなと思ってたんですよ。いや、ガチでやばい。ちょ、一旦、お金使いますわ、これ。うん。じゃなきゃ、負けるね。で、やな、5円でしょ。いや、5円ならやるわ。っていうとこ。で、ファイボは、まあ、強いんであげて。いやぁ、これやべえ。本当にやばいね。いや、これ絶対負けだと思ったっしょ、みんな。いや、俺も思ったよ。俺が一番思ったもん。やばっ、これえげつねー。怖いわ。
ゾロ200だしと思ってぶっちぎ動画撮ってんじゃん、こっちからしたら。ね、これやべえ、ガチ怖え。ね、おっとって言われて、いや俺のこと知ってんのかとはなるけど、ガチで怖いね。てかこれジャイのレベル上がんなきゃさ、結構罪じゃね。まあでもさっきよりパワーアップしたから、さすがにやべえ怖え、本当に怖かったね。今のはガチでやばかった。いやーちょっと危ねえ。さすがに今の乗り越えたら大丈夫。あ、でもクランとか入ってるから、しかもこのトル台からクラン入んないからね。いやもう怖いわ、もうみんな怖い、本当にガチで怖い。なんで勝ったん逆にっていうね。いやもうマジで、ちょ一旦ね。いやマジで、ヤナミ結構大事だね。でアーチャーこれどのレベルまで飛ぶんだろう。多分さっきのレベル5とかね飛ばないんですよね。うん、ビビドル6、いやずるいな。俺スーパーレアのさまだ手に入れてないんだよね。ちょ、宝箱をええ感じに開けていかなきゃね。マジで何が出るかっていう、スーパーレア初期。いやでもそう考えたらベビドラか。俺後半チエンスケラワンチャン考えてるから、でもチエンスケラのベビドラの枠インドレでもいいかなとも思ってるんですよね。いや怖え、本気で怖かった。俺マジで動画撮りたくねえわ、こんなんなるなら毎回。やべえわこれ、やばいわ、やべえしか出てこん、ガチで。いやー美味しい。ふぅ。でかっ。今の勝つんだな。なんか、ファイボ飛んでくるのも怖いんだよね。その、マルチだったら普段さ、200とかさ、削っちゃうわけだからさ、タワーが300とかでもうファイボ打たれ始めるとさ、俺やばい、マジで終わるみたいな。そう思うんだけど、この辺だとまあ100。まあ、スペル削り、言うてそんな、500残ってたら余裕で耐えれるねっていう、300だったらちょっと危ないんか。ヤナメ5、ヤナメ5とかでワンチャン行かれちゃうんで、タワー300行かれるとちょっと気ぃつけなきゃいけないね。タワー500だったら全然まあいけるかなっていうので、よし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 。いやー、順調。よかったー。本当によかった。うん。だってコメント欄でさ、あのね、トロ何倍いくと思いますとか言って、いやまあ5000はさすがにいくと思いますとか、いや6000までいってほしいなとか、いや3000で負けるんじゃないですかとか、いろいろあるけどさ、200で負けるはね、あんま見てないね。1000とかで負けるとかね、ワンチャンあるけど、200で負けるは、やばいね。いやよかった。まあとりあえず、いやよかったです、本当に。いやーなんとか300いってないのか、300いきますか。ふう、今の乗り越えるとさすがになんかもう負ける気はしないけど、負ける気しかしてんな、あれ。いや折り良かったねこれ。うん、折りが結構頑張ってた印象あるな。さあ折り来ましたね。まあレベル4ぐらいなら許せる、全然許せる。いやーガチで危ねえ。あれマジでな、嫌な雨でさすがに3レベルは飛ぶけど温存でもいいな。これミニペマッスルは延命するやりゴブ生贄ですね。この枠本当はスケにしたいんですけどね僕は。いやーいいね、これも相手コスト2とかしかないですよ多分。延命からのまあミニペ一応追加しとくか。いやナイスマッスル、ハッスルハッスル、レッツゴー。で小物に矢の雨打って勝ちかな。いやだからさ普通多分こうなんすよ、さっきの相手が異例なんすよね多分本当に。うん、普通に多分クラロアできる人のサバーカだった臭いっすよね、じゃなきゃこうなるっすね。いやあんなの当たりたくねえよ、本気で終わらされたと思ったね。うん、いやよかった。いや今日生きれたっすわ、ガチででかい。さあ、トロフィー300。到達です。で、墓石スケ解放されたらガチででかいんで、まあ、墓石スケバルキリーベビか。なんならスケープも強いから、ここマジででかいわ。これ全部イネレベ普通にあげたいですね。後々も使えるのしかないんで。さあ、ということで、この辺なんかいいのあればと思ったんですけど、まあ、一旦なんもないですね。よし、まあ、なんとか今日行きました。またね、明日、挑みたいと思います。
チャンネル登録、高評価もね、ぜひお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。